上泉村は、かつて、埼玉県北西部にあった村。白ポー公園の冬桜でよく知られていた。2006年1月1日に、上川町と合併し、新しい上川町の一部となったため消滅。村内全域で、デポジット制度を実施していた。2月には、白ポー神社節分祭があり、大勢の人で賑わっていた。中山間地に位置する影響により気候は、 であった村名の由来は、東村内の横合山、城、峰山の両山を、神山と称していたことと、中世に、東村一帯に、若泉荘という荘園が存在していたことから、両者から、神と泉を合わせて名付けた。南側の秩父市、秩父郡南野町と三市町村の範囲が重なる点に、城峰山がそびえていた。 北側の群馬県藤岡市との境界に神奈川が流れ、下久保ダムによって形成された神奈湖があった。村の中心部は東北部にあり、そのすぐ近くに埼玉国際ゴルフクラブがあった。西部には白ポー公園があった。ぬくい清秀及び父の清則からなる一族は、1954年に村が成立して、以来一貫して村長の座を占めていた。 村内に鉄道路線はなかった。バスの便を考えると、最寄り駅は上川町にある八甲線単走駅から上泉村役場までのバスの所要時間は約20分であった。朝日バスは上泉村役場単走駅本庄駅本庄和世代駅という路線を当時設定していた。村内に高速道路は存在しなかった。最寄りは本庄小玉インターチェンジ。 ありがとうございます。